そのいわゆる古典を、まあ、若い人が流派を、まあ、いろんな流派が集まって超えて集まって勉強して、まあ、深めていこうっていうグループで、まあ、今ももちろんその意味はあるんですけども、そのまあ 古典芸能としてこう継続して伝承をこう伝えてるっていう形がまあ我々の普段の仕事なんですけども、それがやっぱりそのもう言葉一つとっても、例えば長唄とか常磐津とかの言葉がもう日本語が変わってきてるのと、あとやっぱ生活のテンポが違うので、ゆっくり語るとこう入ってこないんですよね、逆にね。そうなんです。だからその辺がやっぱりとっつきにくい一つの原因なんですけども、だからオペラとかと一緒で、あの、まあ、歌舞伎もそうなんですけど、ある程度予習をしないと楽しめないというか、でも予習をすると楽しめるんですよね。ただあのそれが今の時代にはそんなに即してないので、あのそれプラスやっぱりその昔の人もその当時の時代に即した音楽っていうのを常に作り続けてきたと思うので、はい、我々もまあそれに習って現代にこう即した音楽というか、現代の人がなんか理屈抜きに楽しめる音楽を作りたいなと思って、そのいわゆる伝統の枠をちょっと超えた創作曲っていうのをまあ第5回から発表し始め、そのいわゆる我々の林の古典的な主張って、ね、一つのフレーズとか、まあ、打楽器のあるパターンとかがもう意味を持ってるんですね。その例えばこういうのやるときは侍が出てくる時とか、ね、山の時は山の音楽とかっていう、はい、その音楽自体に意味があるっていうのと、はい、まあ、それは踊りに、ね、合わせてっていうことなんですけども、それの意味をちょっとなくしちゃったバージョンっていうのもある、はい、その楽器そのものの魅力っていうのを表現するにはどうしたらいいかみたいなのも考えてまして、うん、なのでいろいろ今回もその、まあ、三番叟っていうのはもともと能のね、はい、古典のがありまして、はい、それが三味線音楽になった時にまたそれ形がうんと崩れたんですけども、はい、でただしその盛り上がるというか、その当時のなんていうかなテンションに合わせてこうノリが、はい、テンポが速くなったりっていうのがあって、それをさらにお囃子だけでこう取り出しちゃったのが今回の三番叟であって、はい、創作曲の方はもうその囃子一個ずつの意味をこうなくして、はい、あの楽器のまあセッションですね、はい、そういう楽しみ方だ、いろんな方向から見ていただけるなんかお囃子の魅力を伝えたいなっていうのその時のやっぱり空気の読み合いというか、演奏に関してもそのきっちり決まってる部分と、まあ、息で進行していく部分も本当に一つのエンターテインメントとしてこうなんか日本の音楽、まあ、我々はその囃子っていう打楽器と笛なんですけども、それが楽しめる形ができないかなっていうのは、まあ、模索してこの若獅子会っていうのはやってまして、はい